はい、どうも、こみです。さて、本日はこちら TH コンプリータさんから動画をお届けしたいというふうに思うんですけども、ですね、本日のテーマはですね、ライドラーですね、のお話をちょっと見ていきたいなというふうに思います。ライドラってですね、まあ私もそうなんですけども、どんな時にまあ使うかっていうところをね、結構、まあ迷う方も多いんじゃないかなって思うんですよね。結構その使いどころが難しいような気がしていて、で、結構トッププレイヤーの方ですとね、そのレジェンドの上位の方がライドララッシュやってるとか、まあよく見かけるんですけども、なぜかね、僕もそうなんですけど、なぜか自分がやるとダメなんですよね、これ。全然取れないっていう、この、ジレンマじゃないよね、なんていうんですか、その悲しさがある戦術なんですけども、今回ですね、この TH コンプリーターさんのアタック見てると、ちょっとですね、こういう時に使うのかな、みたいな、ヒントがですね、まあ見つかったので、ちょっとそこをお話ししていきたいなというふうに思います。でですね、見てもらいたいのはですね、まあ、ライドラなんですけども、その前にちょっと、このケイさんのアタックを見てほしいなというふうに思います。ですね、アタックする、まあ、戦術というのは、イエティですね、イエティラッシュ系の戦術で、見てほしいのはですね、まあ、イエティたちがどこら辺まで、まあ、伸びるのというところと、あとこの、ね、全体のですね、壁の中の防衛施設の密集具合ですね、大体の施設が、まあ、隣接しているかないしは、一マス離れて、まあ、壁を挟んでもありますけども、一マス離れて、こう、なんていうのかな、あんまり、防衛同士の距離、が空いてないような配置になってますよね。っていうところがですね、まあこれライドラでもまあ刺さらなくはないかなっていう気がするようなまあところじゃないかなと思うんですね。で、そういう配置、まあそういう密集してる配置って、まあ往々にしてイエティが結構いい仕事をしてくれるんですけども、今回ですね、イエティじゃ取れないんですね。これKさんがかなりそのイエティ使い慣れてるし上手い方なんですけども、これでちょっと前回逃してしまうと。で、相手の防衛軍ですね。これ、アイスゴーレムが3体出てきてるじゃないですか。で、これもですね、まあ、イエティラッシュをするには結構きついんですね。ヒーラーが固められちゃってるので、で、そこの固められたヒーラーの、ね、ところにですね、こう、ギガインフェルノがガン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 、こう、ダメージ与えてくると。で、レイジーもちょっと今、深めに行っちゃったんで、ヒーラーにかからずにですね、まあ、ギガインフェルノを突破したあたりで結構イエティがやられちゃったっていうね。まあ、それもあるんですけども、まあ、いずれにしてもですね、結構、イエティが思ったほど伸びなかったっていうのが、まあ、この、アタックの結果です。で、ポイントはさっき言ったように、まあ、その、イエティが刺さりそうに見えるんだけども、相手のアイスゴーレムが邪魔。で、まあ、施設が密集しているから、まあ、刺さりやすいって話なんですけども、まあ、いうことですね。になってくるわけですよ。要はね。はい。で、でですよ。じゃあね、これをどうするかっていうと、ライドラで処理していくんですね。で、扱うポイントっていうのは、やっぱり、この施設の密集具合を見ての、その戦術選択ですよね。ライドララッシュを使おうっていう選択と、もう一個は、陸のスケルトンが非常に多めです。で、かつ、相手の防衛軍がアイスゴーレムというところでですね、まあ、インフェノタワーはこれマルチだったらなおいいんですけども、シングルっていうのがちょっとまあ痛いは痛いんですが、まあそこは意外とですね、ライドラーを展開する序盤にぶち当たるようにしてしまえば、終盤でね、遠くからシングルインフェノに打たれるっていうことはまあなくなるので、まあ面選びで解決するっていう感じですね。ちょっとですね、今回残念ながら、で、ケイさんここからはね、あとは、パーセンテージ稼ぎということになったんですけども、これをライドラでどういう風に取っていくのか、ってのを見ていきたいという風に思います。で、同じような感じのアタックのですね、もう一個あるので、それもですね、ちょっと合わせて見ていって、こういう場合にライドラが使いやすいよねっていう、まあ、一つの、モデルケースみたいなものをね、本日皆さんと共有できたらなという風に思っております。で、9番ですね、これファルコンさん、ミタゴフさん、リーダーのミタゴフさん曰く、エースプレイヤーですね、ファルコンさん。で、ですね、ファルコンさんのアタックの仕方としては、この面ですね、ここ。ここからライドラを展開するんですね、ここから。展開するんで、ここを、キングでカットしていくと。で、こちら側はなんでカットするんだっけな、ガーゴイルかな。ガーゴイル、ミニオン、まあミニオンなんですけど、M って書くとなんかちょっと、ディガーっぽいんで G にします。ベビドラか。ベビドラでカットしますね。っていう形で、このシングルインフェルノ2体、に向けて、ライドラがまっすぐ突き進んでいくような絵を、まあこんな描いてるわけですね。はい。で、当然ながら、このシングルインフェは怖いので、もうすでにもうね、ライドラターゲット取ってきてますからね。ここはなるべくスピーディーに突破していくと、レイジ2発を打って、一気にシングル相手を焼き払っていきますね。はい、こんな感じです。で、ここから先、ですね、ギガインフェルノに向かっていくわけなんですが、まあ、当然これ、防衛軍出てきません。アイスゴーレムはね、ライドトニングドラゴンみたいなスラユニットには当然反応しないので、出てこないよと。で、ライドラたちは、タウンホールに向かうチームと、あと、若干ね、この30方面にこうばらけてしまうチーム、二手にこう分かれてしまいましたよね。
なんですけども、数が薄くなったこの3ギガ版のライドラチームに対しては、突撃艦砲にこう当てていくことによって、ケアしていくという格好をとってますね。で、ロイヤルチャンピオンもこの3ギガ版に当てていってますので、まあ、今回の、ちょっとね、ライトニングドラゴンばらけちゃったのは多分タイミングの問題で、ライトニングドラゴン、ライトニングドラゴン、LDD かな。ライトニングドラゴンがこっちにこう、まっすぐ向かっていって、で、この辺りっていうのはですね、突撃艦と、あとはロイヤルチャンピオンを当てていくって、まあ多分こんなようなイメージでね、いたんだと思います。こっちにライトニングドラゴンが反れないように、こう持っていくようなイメージですね。でいたんじゃないかなっていうふうに思うんですが、まあいずれにしてもしっかりまあ3体ぐらいですね、ギガインフェルノ方面に向かっていったんで、これは問題なく全開取れたということですね。ポイズンの呪文、おそらくちょっと今見損ねちゃったけども、これ、ソラスケルトンでもいたのかな。ソラスケルトンが来ちゃうと、あの、ライドラーがですね、結構嫌な感じで足止めをされるので、まあそこにポイズン打っていくっていうのは、ありだし、よくまあ見られるパターンかなというふうにも思います。まあ、ここまででですね、まあ、まとめると、もう一回その村だけ見ましょうかね。ですね、相手の防衛援軍、こいつが、陸系であること。要は、ライトニングドラゴンが釣らないユニットであること。で、かつですね、ソラスケルトンが少ないこと。で、さらには、クロスボウが耐震多いですよね。こう、1、2、もう1本どうこうだ。これから3本か。3本耐震になってるってこと。まあ、この3つですよね。で、できれば、まあ、シングルインフェルノがない方がいいんですが、まあ、1本マルチがあるっていう意味で、まあ、多少なりとも、まあ、そこに関しては、ね、奥側の、ね、インフェルノがマルチになってくれてるんで、まあ、ライドラには多少優しいかなというところですね。で、かつ施設がこう密接している、イエティ系の戦術を使いたくなるようなまあ配置なんだけども、イエティをやらせないように陸のクロスボウだったり、あとは防衛援軍のアイスゴーレムなんかがもうガツガツ入っちゃってるね、まあ、こういう配置に対しては、結構ね、むしろそのイエティ対策として最近増えてきてる形なので、これはですね、ライトニングドラゴンを、使う価値の、まあ、試す価値のある、村の形なのかなというふうに思います。で、もう一個ですね、このミダゴブさんのアタック見ていきたいと思います。これもですね、同じ風な、考え方をしているんですね。残念ながらこれ一発目はですね、クイヒディガホグでやったんですけども、こう施設がやっぱりこう密集してると、クイヒに対しての火力がものすごい上がっちゃうんですよね。ある場所に入った踏み入った瞬間にダダダッとみんなが打ってくるんで、でこのやっぱ大使のクロスボウですね、こういうのはこれか、2本大使のクロスボウ、こういうのがやっぱり嫌な仕事をするんですね。もう早くもこれ、クイーン打ってきてますし、で、こういうのがあるのでね、クイヒーをあえて使うのではなくて、この両脇ですね、壁の一層内側までこれはクイーンで、削っていって、反対側、12時、1時方面ですか、ここのところっていうのがキングと、ロイヤルチャンピオンですね。で削っていくと、ロイヤルチャンピオンとキングですね。でこっちはクイーンという感じですね。で防衛援軍ここにありますけども、クラの城がこの範囲には絶対に陸系のヒーローとかが入らないように調整します。なんであえてバーバリアンキングをして危なかったんですけども、こいつがね、下手に施設を釣らないように多分結構祈ってたんじゃないかなと思います。さあ、まあ釣っちゃいましたね。これ相手語でも多分ね、釣るつもりは絶対なかったと思うんですよ。ただ釣っちゃったんで、まあこれはまあドンマイという感じですね。まあ、なるべく釣っても、まあ、最終区画、ライトニングドラゴンが到達する最終区画にいるので、まあ、そんなに影響はないかなというところだったかもしれないですね。こいつと、もしもライトニングドラゴンがこのど真ん中とかで貸し合っちゃうと、もう、結構厳しい格好になるので、それは避けれましたね。で、ライトニングドラゴン、当然ながら終盤ばらけてくるので、このタウンホールに対してきっちりアプローチできるかどうか怪しいというところで、最後残した突撃艦の中に、ライトニングドラゴンとバルーンを入れて一気にギガインフェルノを潰していくという格好ですね。まあ、バルーンは、爆破ダメージ起こっちゃいますけど、まあ、そこは多分問題なくですね、もう落ちるのは、まあ、想定の範囲内というところだったでしょうね。はい。最後ちょっとこのシングルインフェが残ってしまったのがまあ厳しかったですが、ライトニングドラゴンの遅延がうまい具合に入ってくれたんで、もう虫の息のシングルインフェだったらまあなんとか最後押し切れたという格好です。って感じですね。まあポイントはですね、まず村選びからすると、施設が密集していることで、なるべくならまあマルチインフェルノの方がいいです。で、陸のクロスボウが多めであることですね。この辺の特徴を捉えた配置で、かつ、相手の防衛援軍が、ソライ系のユニットにダメージを与える援軍ではない。例えば、ドラゴンとかベビドラとか、あとはネクロマンサー、アーチャーの大群とかね、まあ、こういうのではない。という条件が重なった場合、結構イエティでやりたくなるんですけども、イエティを、やらせないような、その陸の守りの固い配置に対しては、その、まあ、密集というね、特徴をうまく利用して、あとは、まあ陸のクロスボウ、ライトニングドラゴンには無関係なので、これをうまく利用して、ライトニングドラゴンでチェーンを刺していくという格好ですね。その時注意すべきは、ライトニングドラゴンが序盤、少なくとも序盤はしっかりと束になって進めるように、
サイドカットをきっちりと行いながら、その行う過程でですね、間違っても援軍を釣り出さないこと、ここに気をつければですね、最終的にはライトニングドラゴンでこんな風に取っていけることができるんじゃないかなという風に思います。はい、というところでですね、まあ今回はライドラ特集みたいな形でやらせてもらいました。どうでしょうね、なんか私自身でもちょっとまだ怖いところはあるんですけども、これは多分ライドラの破壊力とかに慣れていく必要があるのと、まあ、実際にフレーチャーでもいいし、まあこけてもいい野良戦とかでですね、使ってみることによって、まあ、自分のその感覚に、落とし込んでいくっていうしかないのかなって気がしますよね。まあいずれにせよこれ初見ではちょっとやっぱり私はね使いにくいんですけど、まあこんな風に初見のアタックで相手の援軍とかがね、援軍だったりなんだ、ね、スケルトントラップの空、陸だったり、まあ、テスラの位置なんかが割れていて、ある程度狙ったところにライドラを流し込めて、かつ、ライドラに対して、害のある施設が少ないよっていう場合には、選択肢としてまあ考えてもいいのかなという風に思います。はい、というところですね。本当に改めてなんですけども、チャンネル登録3000人、行きまして、本当に皆さん、日々ご覧いただきまして、ありがとうございます。もう嬉しい限りです。まあね、今回ちょっと、私のですね、あんまり需要がないかもしれないっていうことで、もう一応、まあ、節目でやらせてもらった、なんていうの、履歴書企画っていうんですか、自分の6年間を振り返るみたいなね、別にそんな僕自身の、その、なんていうんですか、人間性ってそんなにまだ、皆さんに受け入れられてるとは思わないんですけども、まあ、そんな私のね、話を、まあ、聞いてもらっただけじゃ面白くないので、なんかね、ちょっと、みんながこう、ワクワクできることもできない、やれないかななんて思ってるんですけどね、なんかこの前ですね、ウェルプレイドリーグさんのそのレディーですよね、大阪の新しいその e スポーツ施設のまあ開園とともに、カバヤさんが東西戦みたいなことを企画してくれたじゃないですか、リコーさんと、あとなんて言ったの、名前すいません、いつもちゃんとツイッター拝見してるんですけども、まあ、私東軍のね、陸王チームにいたんですけども、西軍と東軍にこう分かれてね、あ、ランゲさんですね、の西軍に分かれてやった対戦、まあ、あれの延長線上でね、なんかそのもうちょっと分かれてやれるような企画ができたらなとか思うんですよね。例えば血液型とかだったり年齢とかね、おじさん軍団対若者軍団みたいなとか面白そうじゃないですかね。結構クラクラって年齢層高いんで、その辺のなんかね、年齢であえて分けるとかね、したら結構盛り上がるんじゃないかなとか思ってるんですけどね。あとまあ男女で分けるとちょっと人数が偏っちゃうのかな。私なんかまあ有名プレイヤー結構男性多いイメージがあるんでね、もしかしたらちょっとあれですよね、力のバランス感が少し崩れちゃってなんていうのもあるのかもしれないですけどね、まあ、なんかでもそういうのができたらいいなと思います。結構ね、私ドイツに住んでるんで、時差があってですね、日本の夜10時ってこっちで言うとこの昼の3時とかなんですよね。なんでなかなかですね、家族ともこう時間作ろうとか思うと、生放送っていうのをゴールデンタイムにできない辛さはあるんですけど、まあ、どっかでね、なんか比較できたらしたいと思うので、その時はですね、ぜひこぞってご参加いただけると本当に嬉しいなんていう風にも思いますので、よろしくお願いいたします。というところでちょっとね、尺が若干余ったんで、小話挟ませてもらいました。本日の動画ね、よろしければぜひグッドボタン、チャンネル登録、そして今後もご視聴どうぞよろしくお願いいたします。またね、TH コンプリーターさん、今ですね、もう結構メンバーがね、なんだかんだ言って増えてるんですよ。 TH コンプリーターさんも40何名だ、これ46名5名ぐらいは多分常時いるような感じで、結構今ちょっと減ってるか、若干今減ってますよね。45名ぐらいは普通にいらっしゃるようなクランなんですけども、まあ、とにかくレベルが高いと。だし、援軍のお礼とかね、見てもらうと分かる通り、送ってる人もらってる人の比率が全然こうね、バラバラだったり、あんま堅苦しいことないんですよね。なんだ、援軍もらったら必ずお礼を言うとかね、そういうのもないし、なんで本当ガチガチで上手いクランでやりたいけども、なるべくそういうね、細かいところには、踏み込んでほしくないよっていう、そういうルールない方がいいよみたいなね、方に対してはすごくいいクランなんじゃないかなというふうに思います。多分平均年齢的にはどうだろう、20代が多いのかな。で、チャンピオンリーグ1、JWC ももう完全にこれ、J1 になりますんでね。今メンバーは絶賛募集中らしいので、J1 だと20人対戦が確かマストでしたっけ？なのでね、今15人でやってた J2 からメンバー増やしたいということで、結構こう、絶賛募集中なんで、タウンホール13の方はね、候補に、入れてもらえたらいいんじゃないかなというふうにも思います。なんか出てきた。いいよって、はいはい、わかった。
はい、消しましょう。というところでですね、長くなりました。ごめんなさい。映像では、また次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。